私はパニコ、32歳の兼業主婦です。5歳年上の夫のサブローと仲良く暮らしています。近所に住む義両親との仲も良好。正直言って義父はあまり反りが合うタイプではありませんが、その分義母は優しくてとってもいい人なんですよ。私が会社の休みの日にはよく義母と2人だけで買い物に行ったり観劇に行ったり、とっても楽しいんです。サブローのお兄さんである太郎さんと二郎さんは2人とも独身ですが、太郎さんは弁護士、二郎さんは外資系証券会社で海外勤務と、まあサブローの2人のお兄さんは忙しいからなかなか実家にも戻れず、義実家の近くに住む私のことを何かと気遣ってくれています。いつまでもこんな生活が続いて義母とももっともっと仲良くなれたらいいな、私はそう思っていました。しかしそんな楽しい生活がある日突然ガラガラと崩れ去ったのです。苦しい、パニコさん助けて、お母さん。なんと義母が突然倒れてしまったのです。たまたま私が義実家に遊びに行ってる時だったため、すぐに救急車が手配でき病院で処置して命は助かったのですが、義母は入院が必要に、さらにこの先は普通の生活ができず介護が必要になると医師から宣告されてしまったんです。ごめんなさいねパニコさん、あなたに迷惑かけて。そんな、お母さん私迷惑だなんて思ってません。それより早く元気になってください。義母は頭ははっきりしているものの、病気の影響で手足が不自由に、好きだった読者や手芸もできず、もちろん買い物や観劇に行くなんて到底できません。これまで私とよくやり取りをしていた LINE やメールもできなくなってしまいました。困ったな、お見舞い時間も限られているし、たった一人でベッドに寝ているだけじゃお母さんも寂しくなっちゃうわよね。どうにか入院中のお母さんと SNS やメール以外でやり取りできる方法はないかしら。お母さんとこれまで通りコミュニケーションを密に取っておきたい私は、考えに考え抜いた末にいい手段を思いつきました。じゃじゃーん、 IC レコーダー。私と義母が一つずつ IC レコーダーを持って、離れている間にお互いが相手に伝えたいことやちょっとした出来事などをそれぞれ吹き込んで、私がお見舞いに行った時に交換しようという考えです。どう？いい考えでしょ。つまり IC レコーダーを介した文通ってわけ。私が病院に来れない平日にも義母の様子を知ることができますし、おしゃべりが大好きな義母もつまらない入院生活の中で楽しみができるでしょう。私の提案に義母も大喜び。こうして私たちの IC レコーダー文通が始まったのです。義母の病院へお見舞いに行った後には IC レコーダーを取り出して義母の声を聞く私。パニコさん、今日は病院食がお豆腐のハンバーグだったの。私がうまく食べられないもんだから看護師さんが食べさせてくれたわ。お豆腐のハンバーグもカロリーが少なくなっていいわよね。ダイエットになってちょうどいいかも。パニコさんはハンバーグに何か入れたりする？私、子供たちが小さい頃には健康のためにひじきや枝豆、おからやひよこ豆なんかも入れてたことあるのよ。私はその IC レコーダーへ義母へのメッセージを吹き込みます。私はよくハンバーグには椎茸を刻んで入れますよ。かさ増しになるし風味も出てとっても美味しいんです。お母さんが退院したら椎茸入りハンバーグ食べさせてあげるから楽しみにしててくださいね。優しい義母にだったら何だって作ってあげたい私。いつも偉そうにして何もしないくせに文句ばっかりの義父には本当は何もしたくありませんけどねだ。なんだよパニコさん、またハンバーグか。年寄りには肉料理は重いんだからもっと考えてくれなきゃ困るよ。それなんだ、中ににちゃにちゃしたもんが入ってるぞ。ああ、それは椎茸を刻んで入れてあるんです。この間お母さんと。変なことするなよ、ハンバーグは普通に作ればいいんだ。余計なことをすると飯がまずくなるじゃないか。義母が入院中に一人暮らしとなった義父は全く家事ができないため、義母の要請を受けて私が週末に義実家へ行き、掃除や洗濯、食事作りをしています。元気なんだからこんな時ぐらい自分のことは自分でやればいいのに。でも大好きな義母に心配をかけたくないので、結局私がやるしかありません。せめて義父が感謝の気持ちを表してくれればいいんだけどな。
義父は家事は女がやるものという昭和の古い価値観を引きずった人なので、義母が入院している今ですら自分で掃除機すらかけようとしません。そして私の家事に対して文句ばっかり。しかも家事の無能力者は義父だけではないんです。ああ、また今日の夕飯お惣菜？パニコさ、最近ちょっと家事サボりがちなんじゃないの？仕方がないじゃない。私にだって仕事があるし、週末にはお母さんのお見舞いに行って、お父さんのお世話もして、とても自分の家の家事にまで手が回らないわ。それは感謝してるけどさ。だからといって、こっちの家事がおろそかになっちゃ困るよ。てか何？母さんと父さんを言い訳にして、家事サボろうってわけ。うわ、卑怯な上にグートロってか。ちょ、ひどい。私だって一生懸命やってるのに。共働きだというのに、サブローは全く家事をせず、こちらも私におんぶに抱っこ。しかもへりくつやら不平不満やらをセットにしてね。こんなことなら義母が元気なうちにサブローに家事を教え込んでおくんだった。義母も夫教育に失敗したところだけは深く悔やんでいて、この間聞いた IC レコーダーの録音では私に謝ってきていました。アニコさん、ごめんなさいね。私がお父さんとサブローにちゃんと家事を教えておかなかったせいで、パニコさんに負担をかけて本当に申し訳ないと思ってるの。私がこの先も自分で自分のことができないようだったら、遠慮なく介護施設に入居させる準備をしてね。このまま自宅に帰ったらパニコさんの負担がさらに増えるのではないかと心配です。今度お見舞いに来てくれた時に相談させてください。もうお母さんたら、自分が一番大変なのに私の心配ばかり。義母の優しさが身に染みて涙がほろりと出るものの、確かにあの義父がちゃんと退院後の義母の面倒を見られるとは思えません。だからといって私が義母の介護をするのも無理。今だけでも大変なのに義母の介護がプラスされたら私はパンクしてしまいます。そこで私は夫の三郎に相談してみることにしました。ねえ三郎、お母さんが退院してからのことなんだけど。ああ、母さんも入院して3ヶ月になるもんな。そろそろ退院後のことも考えなくちゃな。退院してもお母さんの世話が必要だし、一層同居して俺たちが面倒見るか。ちょっと待てよ。俺たちが面倒見るってどういうこと？お母さんが退院しても自宅で生活するなんて無理よ。お父さんはお母さんの世話どころか自分で家事を何もしないし、俺たちって言ったってサブローも何もやろうとしないじゃない。同居したら私の肩に全部かかってくるのよ。じゃあパニコはどうしたらいいって言うんだよ。お母さんには介護施設に入ってもらうしかないと思うわ。そんな、パニコは母さんのことが嫌いなのか。あんなに仲良くしてたのに施設に押し込めようっていうのか。そうじゃないわよ。お母さんは大好きよ。でも実際問題、私一人じゃ無理だって言ってるの。お母さんだって自分が介護施設に入ることを望んでいるわよ。そんなの、母さんがパニコに気を使って言ってるに決まってるだろう。お前そんなことも分かんないのかよ。お母さんに気を使わせているのは一体誰のせいだと思ってるんだ。私はそう心の中で叫びました。とにかくお兄さんの太郎さんと次郎さんとも相談して、退院後のお母さんについてちゃんと考えてよね。私はお母さんだけならまだしも、あなたとお父さんの面倒まで見る気はありませんから。めんど、ああうるせえな。ったく、わかったよ。サブローはしぶしぶ答えました。もうサブローとお父さんだけだったらとっくの塔に放り出して実家に帰ってます。でもそうなったら義母が悲しむだろうと思うと、とても冷たい判断は下せません。ただでさえ病気で気弱になっている義母にこれ以上辛労をかけたくない。私はそう思ってしなくてもいい我慢を続けていました。翌月、いよいよお母さんが退院する日がやってきました。私の必死の説得もあり、三郎が義父と義兄の太郎さん次郎さんとも話し合って、お母さんは地域でも評判のいい介護施設に入居することが決まっていました。今日はお母さんが退院してそのまま介護施設にお引っ越し、三郎が病院で退院手続きをして介護施設に連れていくというので、私は介護施設に直接向かい、向こうでお母さんの受け入れ準備をする予定でした。さて、お母さんも病院を出た頃だろうし、私も施設に行かなくっちゃ。しかし出かけようとした私のスマホに突然サブローから電話がかかってきたのです。もしもし、パニゴ？どうしたのサブロー？
お母さんの退院手続きもう終わった？うん、終わったよ。それでさ、これから母さん連れて実家に向かうから、パニコも実家に向かってね。は？やっぱり施設なんてやめて家で面倒を見ることにしようよ。それでこの機会に同居しちゃおう。はあ？何それ、そんなこと私聞いてないわよ。だってパニコに言ったら反対すると思ったからさ。パニコには内緒でアパート解約して引っ越し屋さんの手続きももうしちゃったから、パニコはこれから介護で忙しくなると思ってちゃんと事務的な手続きを全部しておいてあげたよ。俺っていいよっと。サブローはまるで私の感謝の言葉を期待するかのように浮かれた声を出しました。誰がそんな勝手な振る舞いに感謝するかってんだ。てか、私がこれから介護で忙しくなるってどういうことだ。ちょっとサブロー、話を。あ、病院の先生から呼ばれてる。電話切るよ。じゃあね。そういうなり、サブローは電話を切ってしまいました。え、そうだ、お母さんがどこに行くにしてもお迎えしなくちゃ。悩んでいる時間すらもったいない。とりあえず急いで義実家に行き、そこでギフトサブローを問い詰めよう。私は取るものもとりあえず義実家に向かいました。そして結果的に私とサブローは義実家に引っ越してくることが決まり、なし崩し的に同居が決まってしまったんです。すでにアパートは解約済みだし、お母さんが入居する予定だった介護施設もすでにキャンセル済み。まさか病気のお母さんを置いておくわけにもいきません。そして私は仕事と家事、義母の介護という三重苦生活が始まってしまったのです。3ヶ月後、義母が退院してから3ヶ月、瞬く間に月日が流れちゃいました。この3ヶ月はまるで毎日が悪夢を見ているかのよう。同居して仕事と介護の両立、それだけでも大変なのに、同居してもサブローは家事を全くやる気がありません。当然それは義父も同様です。朝も昼も夜も家事と介護に追われ、さらには仕事も。さすがにキャパオーバーになってしまった私は体調も崩しがちになり、仕事を一時休職せざるを得なくなりました。幸いにも職場が理解を示してくれて介護休業を取得できるようにはなったものの、介護は嫁の仕事と私一人に介護を押し付け、全く自分たちは我関せずという態度でいるあの二人はいかがなものか。しかしそれを話し合う時間すら私にはありませんでした。義母も私一人に負担がかかっているのは十分に承知しているので、毎日泣きながら謝ってきます。病気ですっかり気弱になっているお母さんにこれ以上辛労をかけたくないのに、このままではいけない、何とかしなければ、そう思いながらも私は日々の介護に追われて何も打つ手が見出せなかったのです。3ヶ月後、お母さん。葬儀場で義母の棺にすがり、私は号泣していました。義母の介護生活が始まってから半年、私に厄介をかけているとの心労もあったのでしょう。義母の体は日を追うごとに衰弱し、ついに亡くなってしまったのです。なんかさ、母さん再入院してから亡くなるまでに早かったな。あっという間だった。葬儀の前準備をしていた義父と三郎がいつの間にか私の背後で立ち話をしていました。でもさ、これだけは言える、俺たち頑張ったよな。ああそうだな、お前も俺もよく頑張った。母さんが亡くなったのは悲しいけど、きっと母さんも満足してるよ。間違いなくそうだな。安らかに眠ってくれるといいな。ちょっと待てよ。おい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 、何よ今なんつった。背中で二人の話を聞きながら、私は激しい怒りに震えていました。お前らが何を頑張ったって言うんじゃい。お母さんの介護もそれ以外も全部私に丸投げだったくせに、まるで介護をやりきった気分で満足感に浸ってんじゃねえぞ。自分の食う飯を自分で茶碗によそうことすらしなかったくせに、自分の食べた食器をシンクに持っていくことすら、自分の履く靴下をタンスから取り出すことすらしなかったやつらが何言ってやがる。口を開けばあまりに汚い罵倒の言葉が出てきそうで、かえって何も言えなくなった私を放置して二人が去ると、私は棺で眠る義母の顔を見つめながら心に誓いました。何もしなかったくせに、まるで自分たちが介護をやってきたようなふりをしている二人のことは絶対に許せません。あの二人のとてつもない勘違いを正しておかなくちゃ、お母さんだって安らかに眠れないわ。ですが一体どうしたらいいんでしょう。
私が二人は何もしなかったと言っても周囲に信用されるかどうか。介護をやったという証拠もないですが、やらなかったという証拠もないのです。水かけ論になったら私の方が悪者になってしまう可能性も。考えあぐねながら義母の顔を見て、私はふと義母の顔に口紅を刺してあげようと考えました。お母さんには綺麗な顔で旅立っていってほしいものね。口紅口紅っと。葬儀場に持ってきていたお母さん愛用の化粧ポーチを開けて口紅を取り出そうとしたところ、そこで私はあるものを発見したのです。粛々と葬儀が始まりました。私と三郎、喪主の義父はもちろん、義母の死去の報を受けて慌てて駆けつけた義兄二人、そして大勢の親戚たち。亡くなった義母は生前にはたくさんのお友達もいたので、お友達の参列者もたくさん、三郎や私の会社の人も参列してくれていたので、葬儀場はかなりの混雑でした。私はその中でただ一人、着々とその瞬間を待ちわびていました。そしていよいよその瞬間が訪れたのです。それは喪主である義父が息子三人と並んで義母の祭壇の前で喪主の挨拶を始めた時。皆様、本日は妻の葬儀にお集まりいただきましてありがとうございます。病気をしてからはあっという間でしたが、私たちの必死の介護の甲斐あって最後は安らかに行きました。僕たちも必死で介護、辛かったこともあるけれど、母さんのためを思えばこそ。まあ嘘800。何も知らない参列者の皆さんの中には、二人の言葉に同情して涙を拭っている人も。その涙、サハラ砂漠のように思いっきり乾いちゃう出来事がこれから起こるんですけどね。いしし。私は隠し持っていた IC レコーダーの再生ボタンをポチッと押しました。さあ天国のお母さん、こいつらにたっぷり制裁してやってください。アニコさん、どうもありがとう。葬儀場に義母の声が響き渡りました。突然の義母の声に参列者の皆さんは慌ててあたりを見回しました。倒れてから半年余り、パニコさんには本当にお世話になってます。お父さんと三郎が何もしないからパニコさん一人に迷惑をかけてしまって、本当に申し訳ないと思ってるの。私がちゃんと家事を教え込まなかったせいで、男は何もしなくていいなって勘違いした人間になってしまったのね。私が悪かったわ。パニコさん、ごめんなさいね。私の介護もパニコさんは毎日フラフラになりながらやってくれているのに、あの二人は何もやろうとせず、情けなくて何度ベッドの中で涙をこぼしたことか。何、ちょっと待て。どうしてあいつの声だ。パニコさん、私辛いけど思い切って言います。パニコさんは三郎と離婚してここを出て行った方が幸せになれると思う。あなたがいなくなるのは本当に寂しいけど、でもそれがあなたのためよ。この録音を聞いたら長男の太郎に連絡して、三郎が家事に何の協力もしなかったことや同居を決められたこと、私の介護を丸投げされたことを話せば、太郎は弁護士として相談に乗ってくれると思います。私が義兄の太郎さんを見ると、太郎さんはうなずきました。それと証券会社勤務の次郎に投資をお願いしていた私のお金は、パニコさん、あなたに全てお渡ししたいの。これまでの感謝の証に次郎に相談してね。きっと適切に対処してくれると思うわ。次郎さんの方を見ると、次郎さんも深くうなずきました。義母の声はまだ続きました。それともう一つ、太郎と次郎に伝えてほしいことがあるの。三郎は私を介護施設に入居させるための費用と偽って太郎と次郎からお金を出させてたみたいなの。結局在宅介護になったのに二人にお金を返した形跡はないし、もしかすると三郎がそのままお金を自分のものにしているのかもしれない。三郎がまずいという顔をしました。どうやら義母の予想通り、義兄二人から集めたお金を義母の介護に使わず自分のものにしていたみたいです。義兄二人は怒り顔で三郎を見ています。この調子なら後でがっつり締め上げてくれそうだな。パニコさん、
きっと私はもう長くないだろうけど、本当にあなたには感謝しています。あなたが本当の娘みたいで嬉しかった。ありがとう。お母さん。私は義母の棺にすがりつきました。背後では介護の丸投げがバレて小さく縮こまるギフト、それを冷たく見る親戚や友人のひそひそ声、悪事がバレておろおろするサブローと、サブローに詰め寄る義兄たちの怒鳴り声でとんだカオス状態でしたが、私はそんなことはどうでもよかった。だって大好きなお母さんが私を本当の娘と言ってくれたんだから。お母さん、私もお母さんの娘になれてよかった。ありがとう、ありがとう、お母さん。義母の四十九日が過ぎてすぐ、私と三郎は離婚しました。義母のメッセージを受け取った弁護士の太郎さんが私の味方になってくれ、三郎からはかなりの額の慰謝料をもぎ取ってくれました。証券会社勤務の二郎さんに預けられていたお金は厳密には相続財産になるので、直接は私に渡されることはありませんでしたが、二郎さんが義父を叱りつけて投資相当額を義父から私に支払うことになったのです。そして私はといえば、義母がもういない今となっては義実家にも三郎にも何の未練もありません。葬儀を終えてからすぐに義実家を脱出。家事が何にもできない男二人ですから、私がいなくなった後の家はあっという間にめちゃくちゃになり、今では悪臭漂う虫の住処になっているそうです。親戚や近所の人もみんな葬儀に出席していたから、あの二人の悪行は知り渡っていて誰も協力してくれないとか。私は義実家脱出後、介護休業していた会社に復帰しました。これからは義母の感謝の言葉が入っている IC レコーダーを守りにしながら、新たな人生を切り開いていきたいと思います。ご視聴ありがとうございます。次はどんな変わったパニックさんが出てくるんでしょうか。お楽しみください。